皆さんお疲れ様です。山菜チャンネルのあやです。体調はいかがでしょうか。今回はですね、登山だけではなく日常でも使える身軽なアイテムをピックアップしてみました。どんな方に聞いていただきたいかと言いますと、普段の暮らしで荷物を軽く過ごしたいという方、そして日常でも活用できるアウトドアアイテムを知りたいという方に向けて、作っておりますので、ぜひご覧いただきたいです。そして特にこだわっているポイントが3つあります。1つ目が軽量でコンパクトであること、そして2つ目が機能性が高いこと、そして3つ目が、環境に配慮してなるべく長く使えるものであること、この3つの視点で選んでみましたので、気になる方はぜひご覧いただきたいと思います。それでは一緒に見ていきましょう。まずバッグはパタゴニアのリフージオデイパック30リッターです。容量が30リッターなので結構日常使いには大きめです。収納が多くて仕事や買い物ついでに抜群の威力を発揮してくれます。一番手前が小物入れで、2番目のチャックが一番物が入るスペースになってます。こんな感じです。結構クッション性もあるので安心して入れることができます。一番奥のスペースが電子機器類とか小物類に最適です。取り外しできるパソコン、iPad ケースがあるので安心して持ち運びができます。表に小物を整理できる収納スペースもあるのが良きです。気分転換に外で仕事をしたいときにこのケースに iPad を入れることがあります。続いてお財布です。お財布はリッチマウンテンギアさんの軽量のお財布を使ってます。ブラックブリックさんで購入した小物入れなんですが、財布としてもバッチリ機能します。表側にカード類を入れたりお札を収納することができます。裏側は小銭や薬を入れたりできるので使い勝手がとてもいいんです。お財布がかさばらずに軽いのはすごくおすすめです。特にアウトドア用のものは防水加工されていてコンパクトなものが多いです。スマホは5年ほど iPhone X を使ってます。2回ほどバッテリー交換してますが全然壊れないのでずっと使ってます。続いてモバイルバッテリーとコネクターです。モバイルバッテリーは約 118g でパワーコアスリム 5000mAh を持ち歩いてます。マイクロ USB で本体を充電して、iPhone などは USB Type-A から充電します。これが約 38g のアンカーのパワーポートミニという急速充電器です。プラグを折りたためるのと、2箇所 USB Type-A で充電できるので、旅先でも重宝します。イヤホンは AirPods Pro はノイズキャンセリングがついてておすすめなのですが、充電が面倒なので結局有線のものを使ってます。続いてビクトリノックスの多機能ツールネイルクリップです。こちらは約 36g で日常で使うことは滅多にないんですが、防災救急の時のために持ち歩いてます。爪やすり、ナイフ、ピンセットだったり爪楊枝、爪切り、ハサミなどすごく機能がたくさんついております。これ一つ持っておくことで6つの機能を果たしてくれるのでとっても便利です。コンパクトなので若干の使いづらさはご愛嬌ということでお願いします。
続いてマイボトルです。この本ボトルはヤマップさんとキントさんのコラボ商品のデイオフタンブラーです。500ml 入るので温かい飲み物を持ちたい日に便利です。あとはアウトドアの場面でおなじみのナルゲンボトルです。冷たい飲み物も温かい飲み物も身軽に持ち運べるので日常使いにも便利です。続いて折りたたみ傘です。こちらはモンベルの 86g のトラベルアンブレラです。雨予報な時だけ持ち歩いてます。続いて手ぬぐいです。手ぬぐいは登山の場面では夏場に活躍することが多いですが、軽くて速乾性があるのでタオルの代わりや緊急時にも重宝します。ここ数年はシマエナガにハマってます。続いて天ぷらさんのティッシュケースです。数年前に購入したものでザックにくくりつけられてすぐ取り出せるのがありがたいです。後ろにちょっとしたゴミなども入れたりできます。レトロなデザインが可愛くてずっと使ってます。続いて時計は Apple Watch のシリーズ7を身につけることが多いです。よく使うのはコンビニとか買い物でのクイックペイだったり、脈拍や酸素飽和度、ウォーキングのデータ測定もできるので健康管理に活用してます。続いて文房具です。こちらのライトホワイトはロフトで発見したのですが、一時的なアイデアの記録やメモに便利です。ホワイトボードみたいにすぐ消せるのでゴミも出ません。スタビロのボールペンはめっちゃ書きやすくてリピートしてます。勉強の時など急なメモにはフリクションを活用しておりまして、なくなったらカートリッジ交換できるのもすごくいい点だなと思います。続いてリップケア用品です。日常でも日焼けはするので UV カットできるリップを持ち歩いています。これはスイスのトレイルを歩いていた時に薬局でたまたま買いました。プラスチックフリーで無添加なものがいいよという方はヌーサベーシックさんのリップもおすすめです。カラーリップは個人的にはメリクサーさんが保湿力あっておすすめです。はい、いかがでしたでしょうか。実際登山の場面でも身軽で機動力があることってすごく無駄な体力の消耗を防いだりですとか、まあ、結果的に安全な面にもつながっていくのかなと思っておりまして、まあ、それは登山の場面だけじゃなくて日常でも通じることなのかなと思ってます。まあ、何より一番大事なことっていうのは、まあ、自分らしいものだったりとか心地いいなっていうものを選んで身にまとうことかなと思っておりますので、身軽さとその自分らしさっていうバランスを保ちながら、これからも私も試行錯誤していきたいなと思います。それでは今回も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。皆さんの少しでも参考になっておりますと大変嬉しく思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。では